覚えてる？小学生の時はいつもこの道を通ってた。こんな風に手をつないでさ。毎朝君と一緒に学校に行くのが楽しかったんだ。だけど登校中の君はいつも憂鬱そうだった。手をつなぐことになったきっかけ覚えてる？そう、ラッキーだっけ？角の家の真っ黒で大きな犬。君はいつも怖がってたよね。この道は通りたくないって。吠えられるたびに泣き出すから本当に大変だったんだよ。だけど子供の僕には何もできなかった。せいぜい怖がる君の手を引っ張っていくことくらいだ。あの時から僕は君が好きだったよ。嘘じゃないよ。あの時の僕は好きな女の子の涙を止めようと必死だった。だからここであんなこともしたんだ。え、もしかして覚えてないの？君にとっても重大なことだったはずなんだけどな。何があったか知りたい？だったら目を閉じてごらん。真っ赤な顔。大丈夫、周りに人はいないよ。それより思い出してくれた？なかなか泣き止まない君に僕がここでキスをしたこと。初めて君にキスした時ドキドキして心臓が破裂するかと思った。触れた唇から熱が広がって細胞が騒ぎ出すような感覚。忘れたことはない。ああ、僕はこの子のことが好きなんだってそう感じずにはいられなかった。他の女の子と付き合ったりもしたけど、結局僕の心の中にはいつも君がいた。半年前告白して返事をもらえた時は本当に嬉しかったんだよ。僕は君のお兄ちゃんでいたことはないんだ。君がどういう対象として僕を見ていたかくらい分かっていたけど、謝ることじゃない、それはそれで嬉しかったし。そんな顔しないで。さあ、今日の意識改革はこれで終わり。駅に向かおう。今は違う。お兄ちゃんみたいって言ったのは恥ずかしかっただけ。本当はそう思ってないって。僕のことちゃんと恋人だって意識してくれてるの。不意打ちだ。君からキスしてくれるなんて。じゃあ君もキスより先に進みたいって思ってくれてる。素直な気持ちようやく言ってくれたね。
どうしよう。すごく嬉しい。今日は、このまま大学サボっちゃおうか。なんてね。冗談だよ。え、今なんて。君が大学をサボるの？両親や先生には言わなくていいの？そうだね。僕たちの間にルールは何もない。僕の家に行こう。にはいられなかった。他の女の子と付き合ったりもしたけど、結局僕の心の中にはいつも君がいた。半年前、告白して返事をもらえた時は本当に嬉しかったんだよ。僕は君のお兄ちゃんでいたことはないんだ。君がどういう対象として僕を見ていたかくらい分かっていたけど、謝ることじゃない。それはそれで嬉しかったし。そんな顔しないで。さあ、今日の意識改革はこれで終わり。駅に向かおう。え、今は違う。お兄ちゃんみたいって言ったのは恥ずかしかっただけ。本当はそう思ってないって。僕のことちゃんと恋人だって意識してくれてるの。不意打ちだ。君からキスしてくれるなんて。じゃあ、君もキスより先に進みたいって思ってくれてる。子供の僕には何もできなかった。せいぜい怖がる君の手を引っ張っていくことくらいだ。あの時から僕は君が好きだったよ。嘘じゃないよ。あの時の僕は好きな女の子の涙を止めようと必死だった。だからここであんなこともしたんだ。え、もしかして覚えてないの？君にとっても重大なことだったはずなんだけどな。何があったか知りたい？だったら目を閉じてごらん。真っ赤な顔。大丈夫、周りに人はいないよ。それより思い出してくれた？なかなか泣き止まない君に僕がここでキスをしたこと。初めて君にキスした時、ドキドキして心臓が破裂するかと思った。触れた唇から熱が広がって細胞が騒ぎ出すような感覚。忘れたことはない。ああ、僕はこの子のことが好きなんだってそう感じずに。覚えてる？小学生の時はいつもこの道を通ってた。こんな風に手をつないでさ。
毎朝君と一緒に学校に行くのが楽しかったんだ。だけど、登校中の君はいつも憂鬱そうだった。手をつなぐことになったきっかけ覚えてる？そう。ラッキーだっけ？角の家の真っ黒で大きな犬。君はいつも怖がってたよね。この道は通りたくないって。吠えられるたびに泣き出すから、本当に大変だったんだよ。だけど、